では誤解をしない、誤解をされないためにはどういったことを考えなければいけないかということですけれども、まずそのよく言われるのは検定だけではなくって、やはりきちんと推定ですよね。これを考えることが大事だということが強調されています。で、ま、あの歴史的に見ると検定が提案された背景というのがあってですね、でかつては、実験とか調査から得られたいろいろな値効果というものがもうそれが正しい値なんだという誤解というか、そういう認識だったそうです。つまりデータに含まれている誤差とかっていうものを全く考慮しないで、実験でやったらそれがただから出た値が正しい値なんだっていうふうに思っていたんだそうなんですが、それが誤差の影響を考慮することで結果を過大解釈するっていうことを戒めるために検定が提案されたわけです。誤差を考慮するとそれは統計的に優位じゃないからそんな強いことは言えないですよっていうために提案されたんですね。でこういう背景があるので、なんていうんですかね、こういう背景があるので、やっぱりこう優位か優位じゃないかっていうところに検定の結果っていうのが重きを置かれてきたっていう歴史があることは事実だと思います。まあ、ですけれども、例えばですね、先ほどのユークリッド試験のように、P 値 0.65、65% で統計的には全く優位でないっていう結果だったわけですけれども、でも それだけで報告をやめるのではなくって、やはり、検定の結果は優位じゃなかったとしても、治療効果を示すハザード比が 1.02 であるということと、それから 95% 信頼区間が 0.92 から 1.13 と、非常に狭い対象者数も多かったですし、非常に精度よく推定されているということを示すことは、次のですね、同じような血小板の薬を開発するときに重要な情報になりますし、私たちがその臨床試験とか臨床研究、疫学研究を行うということは、一つの試験から何か意思決定をすることではなくって、やはり医学的、臨床的、疫学的な情報を蓄積して、その後の研究につなげていくっていうために行うわけですから、こういったきちんとですね、データの結果、研究の結果、治療効果の指標ですとか、信頼感といったものを報告するっていうことが、ピーチだけをに注目するよりもずっと重要であるというふうに、これは当然ですけれども、これも昔から言われています。今この信頼区間のが 95% 信頼区間が 0.92 から 1.13 ということをお話ししましたけれども、この信頼区間が1を含んでいるかどうかということと、 95% 信頼区間がハザード比であれば1を含んでいるかどうか、平均中の差の検定だったら0を含んでいるかどうかということと、 5% 水準の検定を行って統計的に優位になるかどうかということは1対1に対応しています。なので、信頼区間の結果を見れば別に検定をしなくても検定をしたら優位になるかどうかというのは分かるんですけれども、この信頼区間についても検定と同じように誤解と誤用がなされているということが指摘されています。でまずその信頼区間、先ほどのユークリッド試験のような場合ですとハザード比を効果の指標にしてますので、ハザード比が1であればクロピドグレルとチカグレルの心血管イベント予防効果は等しかったわけですが、これは1を含むかどうかっていうことしか注目しなければ、信頼区間を見るときにですね、そこしか注目しなければ、これは検定を行って P 値が 5% よりも大きいか小さいかっていうことしか注目してないのと全く同じことをしていることになりますから、それは結果の解釈としてはあまりよろしくないですね。それからもう一つの信頼区間の誤解としては、今 そのユークリッド試験の例で言いますと、ハザード比が 0.92 から 1.13 という 95% 信頼区間になりましたけれども、この範囲の中に真のハザード比がある確率が 95% であるという誤解が、これも昔から、これは誤りであるということも昔から言われているんですが、ずっと常に続いている誤解になっています。で 95% 信頼区間は先ほどお話ししましたように真の値っていうのは誤差を持ってないからばらつかないんですよね。なので真の値を含むか含まないかのどちらかであって、その真の値を含む確率が 95% っていうような表現は実はできないんですね。で多分この誤解は、先ほどのユークリッド試験で、検定と信頼区間はワルド法によって計算するっていうふうに書いてあったっていうふうにお話ししましたけれども、多分このワルド信頼区間の考え方によってるんじゃないかと思っています。でこれ何かっていうと非常に簡単な、皆さんも見たことあると思いますけれども、
でハザード比の場合は、ちょっとあの 比になってますから、左右対称の分布に近づかないので対数の世界でこの値を計算して元のハザード比に戻してるんですけれども、いずれにしてもこういったような推定値プラスマイナス 1.96 倍の標準誤差という形で近似的な信頼感というのはどんな指標でも計算することができます。でそうするとこの式を見てしまうとどうしても 95% 信頼感の解釈として推定値の周りに真の値がばらついていてですね、でこのちょうど 0.9 今あの横軸は対数取ってますけれども、真のハザード比が 0.92 のところと 1.13 のところがちょうど 2.5%、片側 2.5% ですね、合わせると 5% 水準になりますけれども、有意水準の 5% のところに相当するので、ここに真の値が入っている確率が 95% だという誤解があるんじゃないかと思っています。でところが 95% 信頼区間って実はこういうものではないんですね。でじゃあどういうものかというと、さっきお話ししましたように真の値はばらつかないので、ばらつくのはデータとか推定値です。でこの場合はどう考えるかというと、真のハザード比が 0.92 だったときに上側 P 値がどうなるか、推定されたハザード比は 1.02 でしたよね。で真のハザード比が 0.92 の時に、P 値っていうのは 0.92 っていう帰無仮説よりももっと仮説から離れる確率ですから、この推定値である 1.02 よりも大きいところの確率になります。でここがちょうど 2.5% になってるんですね。で、検定は実は何も帰無仮説といっても必ずしもハザード比が1とか平均値が0とか割合が等しいとか、平均値の差が0とか割合が等しいとかっていう仮説だけじゃなくて、いろんな仮説で帰無仮説を立てて検定することができます。でこの今真のハザード比も 0.92 だけではなくて、まあ、0.98 とかですね、 0.99 とか1とか、0. いくつとかっていうように少しずつ動かして検定することができます。でこの、真の値をですね、仮説を動かして検定し続けるとどうなるかっていうと、この、グラフが右に動いていきます。あれもうで、この推定値のところを過ぎると今度は P 値は下側の方になりますよね。帰無仮説よりも離れた値が、観察されたハザード比と同じかそれよりも離れる確率になりますから下側 P 値になりますが、ちょうどハザード比が 1.13 の時に今度は下側 P 値が 2.5% になります。ということはこの真のハザード比が 0.92 から 1.13 の間っていうのは両側 5% 水準の検定で検定していくと統計的には優位にならない真のハザード比というふうに考えることができます。でこの範囲ですよね、この 0.92 と 1.13 の範囲を 95% 信頼区間というふうに呼ぶことにしたんですね。でつまり信頼区間の計算は信頼区間って実は検定と同じ考え方を使って計算してるんですね。でこれも統計の教科書にはなかなかきちんと書かれてないんですけれども、信頼区間は検定の考え方の、まあ、裏返しみたいなことになってるわけです。で両側 5% 水準の検定で真のハザード比の値あるいは真の平均値の差ですとか真の割合の差といったものを少しずつ動かして検定し続けていって、で優位にならない真の値の範囲これを集めていく。でその優位にならない真の値の範囲を集めたということは先ほど衛星声明にも書いてありましたように検定とか P 値っていうのはデータと仮説が矛盾する程度の指標の一つでしたよね。なので優位にならなかった真の値の範囲っていうのは仮説とデータが矛盾しない範囲になりますよね。両側 5% 水準で仮説とデータが矛盾しない範囲なので1から 5% を引いて95% 信頼区間というふうに名付けられたわけです。ですので、5% 水準の検定と 95% 信頼区間というのが対応してますので検定と信頼区間というのはもう完全に対応したものになっているので検定の誤解とそれからこの信頼区間の誤解というのも大体パラレルというんですかね、同じような誤解を受けているということが昔から言われています。
で、まあ、こういった、まあ、信頼感を提示するということも大事なんですが、信頼感についても誤解をしないようにしていただきたいと思いますが、じゃあ我々はこの、まあ、検定から推定に移っていくっていうのはいいとしても、もっと何かできることはないだろうかということで、まあ、私も関係してるんですけれども、環境省はですね、エコチル調査っていう非常に大規模な調査を行っています。でこれは、10万人の子どもさんを、妊婦さんを10万人登録して、生まれたお子さんを13歳まで追跡をすると、非常に息の長い研究なんですけれども、もう最初に登録されたお子さんは5歳から6歳になるところですが、まあ、環境省の調査ですので、環境化学物質へのいろんな暴露と、それが子どもの成長発達と関係があるかもしれないということで、その関係を調べるための研究、大規模な研究になっています。でこの研究は、まあ、国の公的なお金で行っている研究ですので、調査が終わった後、全部一般に公開する予定にしています。でそうするとですね、このエコチル調査で私たちが論文を書いたときに、その結果が正しいかどうかっていうことは、誰でもその公開されたデータにアクセスすればできてしまうことになるわけですよね。そうすると今いろんなもう研究不正のものがですね、告発がたくさんなされていて、である日突然皆さんのところに、あなたの論文のここの部分は私の計算と合いませんとかっていう報告が来たり、あるいは大学にですね、そういう報告が来たりすると、大学は調査委員会を作らなければいけなくて大変なことになるんですけれども、まあ、そういったことがほぼ確実に起こるということが分かっています。でそこでこのエコチル調査では、結果の取りまとめに関するガイダンスというものを作成しました。で、まあ、私たちが通常こういった研究を行うときには、まあ、研究計画書ですとか、それから私たち統計の専門家は解析計画書といったものを作って解析を行うんですけれども、ただ先ほどのユークリッド試験のようなランダム化二重マスク化の臨床試験であれば、事前に解析計画も全て決めてですね、でそこから逸脱することがないように、最後まできちんと、事前にデータを見る前に作った解析計画通りに解析を実施して報告するんですが、エコチル調査のようなこういった観察研究ですと、なかなかそういった手順を踏むことが難しいということがだんだん分かってきました。データを見ながら考えなければいけないところもありますし、データを見ないとどういうふうにデータを変換したらいいか、カテゴリーに分けたらいいかということも決められないということが起きてきますので、必ずしも解析計画書を作ってその通りに全部最後まで実施できるかというと、それがちょっと難しいということが指摘されました。でそこで、研究計画書とか解析計画書は当然作るし、私たちも作るんですけれども、その他に作業実施手順書というものを作成してくださいということをお願いしています。で作業実施手順書というのは何かというと、ともかく解析計画から逸脱してもともかくいいとして、実際に自分がその論文のレポーティング、あるいは結果の報告をするときにどんな解析を行ったのかというのをきちんと手順を記載してくださいということですね。で例えば利用した統計ソフトウェアのプログラムですとか、それから途中段階の結果ですね、こういったものも残す、それからさっきの衛星声明にもありましたけれども、データをどうやって取捨選択したのか、その記録もきちんと残しておくと。でそういう記録が取ってあれば、誰かが、第三者がですね、公開されたデータを解析して、でお前の研究結果はこの解析と違うじゃないかって言われても、きちんとこういう計算のプロセスに従って、このプログラムを使って計算したらこうなりましたっていうことは証明することができるので、少なくともこの研究の中での結果の再現性っていうことは担保できるんですね。でやはりここまでやっておいた方が、これはまあ将来皆さん、あるいは自分のその結果とか報告を守るためでもありますので、これはぜひ行ってくださいということをお願いしています。それからこの結果の取りまとめに関するガイダンスも、これもエコチル調査の一つの重要な成果ですと考えてますので、エコチル調査、環境省のエコチル調査のホームページに公開していますので、興味のある人はこれもこちらにもアクセスしてもらってダウンロードしていただければと思います。ということで、今日の話をまとめますが、まずその衛星声明が出た後に、じゃあもう検定なんかいらないじゃないかっていう議論がだいぶありました。ただですね、これモダンエピデミオロジーっていうのは国際的に有名な疫学の教科書なんですけれども、そこに書かれていることは、先ほどお話ししましたように、信頼感に関する統計学の理論と方法は仮説検定の理論や方法とパラレルであると、そうですね、裏返しであるってさっき言いましたけども、
で仮説検定の理論はデータ解析における推定を理解するための基礎の一つであり、それを学ぶことは有用であるんだ。検定の結果、ピーチ、そういったものは重要でないけれども、検定の考え方を理解するっていうことはやはり統計的推測の基礎を理解するために重要なんだっていうことが書かれていますので、決してもう検定はいらないとかって話にはつながらないわけです。だから私が書いた宇宙怪人シマリスっていう本の中にもですね、検定結果はそんなに重要ではありませんが、検定の考え方は統計的推測の基礎ですっていうふうにシマリス君が述べてますので、皆さんもその検定誤解することはないように、検定の考え方、検定の数式とかですね、そんなことは理解する必要は全然ありませんので、今日ざっとお話ししたような検定の手順ですとか、なぜそういう手順で検定を行わなければいけないのかといった考え方はきちんと理解して皆さんの研究に使うようにしていただければと思います。で、検定に限らずですね、どんな統計解析の方法を使ってもデータ獲得から結果を報告するに至るまでに、さまざまな過程がなされているわけですね。これあんまり統計の教科書には書かれていないんですけれども、実にたくさんの過程が必要になります。で、衛星生命の原則その4にも述べられていましたが、やはりこう全てを報告する透明性が必要であるということが強調していいと思います。で、研究のモチベーションですよね。非常に強いモチベーションで、どうしてもその結果が正しいということを主張したいという研究者がいたとしたら、それは結果の報告にバイアスが入るということは容易に想像できますよね。それから研究デザインが適切なものであったかどうか、で当初予定していた解析計画とどこまできちんと守られているか、あるいは守られていないんだったらどんな理由で守られていなかったのか、それから対象者の選択とか除外の理由はきちんと述べられているか、でそれは妥当な選択であったかどうかということですね。そして実施したすべての解析が報告されているかどうかということで、ただもちろんこういったことをですね、限られた論文のスペースにすべて書くことはできませんので、やはりこういったことは自身のところできちんと保存しておく、あるいは場合によったら一部はですね、その今ですとそのウェブに e ジャーナル、電子ジャーナルですとウェブにサプリメンタルマテリアルっていうのを掲載できることになっていますし、あるいはご自分でホームページを持っている方だったら論文にリンクを貼ってこういった情報も参照してもらうとかっていった配慮も必要になってくるかと思います。それでは今日の話はこれで終わりにします。ぜひ皆さん ASA 生命をですね、お帰りになったらダウンロードして読んでいただきたいと思います。どうもありがとうございました。